して、こんにちは。私の名前は MD レジワン・フシェンと申します。レジワンと呼んでください。出身はジョショルです。バングラデシュのジョショ県から来ました。今、ダッカに住んでいます。生年月日は2000年の12月の31日です。今、25歳です。私の学歴は2016年に中学校を卒業しました。今、ウッドラ日本語学校で日本語を勉強しています。将来は牛の牧場を作りたいです。趣味はサッカーをすることと歌を歌うことです。好きな食べ物はキチリとラーメンです。それに私は50から60kg運ぶことができます。そして子供の時から大変なと思い仕事したことがあるから日本に行って何でも仕事をしたいです。どうぞよろしくお願いいたします。はじめまして。こんにちは。私の名前はタビタトニマ・バルイです。タビタと呼んでください。生年月日は2003年の10月の26日です。今22歳です。バングラデシュのゴポルゴンジ出身です。今ダッカに住んでいます。学歴は高校を卒業しました。今 NBC 日本語学校でエニアンレベルで勉強しています。来月の JET 試験を受けます。長所は人とすぐに仲良くできます。短所は時間があればいっぱい寝ます。趣味はダンスと推理することです。将来日本語の先生になりたいです。どうぞよろしくお願いします。はじめまして。こんにちは。私はミムアクタルと申します。ミムと呼んでください。生年月日は2002年の3月の26日です。今23歳です。ガジプール県から来ました。私の学歴は2021年に中学と2023年に高校を卒業しました。2024年に大学に入学しました。今、ウッドラトレーニングセンターにN4レベルで勉強しています。私の短所はいつでも緊張します。私の長所は何でも難しいことがあれば諦めないで最後まで頑張ります。と人とすぐに友達になります。私の将来は自分の畑を大きくしたいとバングラデシュを戻って自分の動物の牧場を作ると日本の学校も作りたいです。以上です。どうぞよろしくお願いいたします。